うさぎの前歯がですね、1年でありがたいことに1万再生超えたね、動画もあるんですけど、そちらの方もですね、はい、どうも皆さんこんにちは、まさかずです。いつもありがとうございます。ちょっとね、撮影を始めようと思ったら急にね、トイレを、ね、始めちゃいました。いつもね、トイレの時こうやって気持ちよさそうな顔してね、ちょっと癒し系ですよね。はい、ということで今日はですね、必需品ではないんですけど、ウサギにとってねですね、大切なグッズを紹介します。それがですね、今日ね、2つ用意したんですけど、はい、こちらウサギのかじり、こっちはですね、株式会社スマックさんというところのかじり、この X なんていうんですかね、こうバッテンの字で組み合わせてるかじりが3組入ってます。んで、まあうちはちょうどいいですね、3箇所にね、ケージを開けてますので。で、ここに書いてるんですけどね、まあもちろんもともとね、いろんなネットとかで調べて知ってた知識ではあるんですけど、ウサギの前歯はですね、1年で約 10から12センチ伸びます。硬いものをかじる機会がないウサギは、ね、伸びすぎた前歯がですね、邪魔になってまともに食事を取れなくなることがあります。これをね、あのウサギ飼ってる方はよくご存知だと思うんですけど、不正光合ってね、噛み合わせが悪くなる病気ですね。で、奥歯もね、あの伸び続けるようになってるので、まあ、奥歯はそこまで伸びないかな。ここですね、何気にすごいこと書いてますね。このかじり木はウサギが喜んでかじる材質を選んで、かじりやすい立体型に組み立てましたと。まあ、樹齢80年以上の国産原木を使用してますと。あら、いなくなっちゃった。よし。はい、そしてもう一つがですね、こちら。かじり放題。こちらも天然の木を使ってます。で、こっちは三角に組み合わせるような感じですね。ね、こっちの方が複雑な形してますね。まあ、ウサギの個体によってね、好みが分かれてくると思いますけど、さて、ちょっとね、早速、両方とも開けてみたいと思います。はい。ではね、こんな形で入ってました。一つはもう見本として組み立ててある状態ですね。で、もう本当にシンプルに、ここをですね、ここを組み合わせて、うん、これで完成ですね。結構硬いですね。押し込むのに最初だけ少し力がいります。はい。でね、これをね、あ、気づいた。あ、すごい、なんか甲高い音。やっぱり書いてある通りにウサギがね、好んでかじるような硬さ具合っていうんですかね、持った感じそこまでカチカチじゃないんですよね。だからそのあたり、早いな、もう目で見えてわかるぐらい削れてますね。こんな感じですね。あ、気に入っちゃいましたね。もうそして続いてこちら、かじり放題ですね。こっちは、マルカンさんですね。有名どころが出してますね。さて、早速開けてみます。はい。こんな形ですね。これも割と軽量で、そこまで硬くない。で、違いとしては、ここ、なみなみ、洗濯板みたいになってますね。こっちはもう平面なんですけど、ね、これが、どう影響するのか。あとは形の違いですね。で、あとはバラの状態のものがまた
6本2組作れるようになってます。で、この最後だけちょっときついですね。よいしょ。これでしっかりと、はい、組めました。はい、ということでですね、ご存知の方多いと思ったんですけれどもね、これからウサギを飼おうと思ってる方とか初心者の方はね、あんまり知らないことだと思ったので、かじり木2つ紹介するのとともに、1年に約10センチから12センチ伸びますという簡単な豆知識を紹介いたしました。で、あとこちらの方はですね、影響が出るかわからないんですけど、乾燥剤も入ってます。ちっちゃいものですけど、これが入ってました。まあ、違いとしてはそこぐらいですかね。三角形なので、まあ木の、そうですね、かじる部分で言ったらこっちの方が若干長持ちするかもしれないですね。あ、ちょっともうかじる、こっちで満足してかじるのに飽きちゃったのかな。機嫌が悪くなっちゃったかな。で、こうやってね、振り回したりかじったり、ストレス解消。もちろんね、ヘアンポの時は、周りに物があったら、ね、壊れちゃう可能性もあるので、こういうケージの中でこうやって。こういう風に、ね、ストレス解消で遊んでもらったり、ね、もちろん。歯の伸びすぎの予防に、ね、チモシ一番狩り普段から与えれてるけど、それだけだったらちょっと不安だなっていう方もですね、ぜひともこういうものを置いてみてはどうでしょうか。ね、まあ、もちろんね、おしっことか、水分とか吸い込むと思うので、そうなったら、ね、かじり始めでも、ね、衛生面考えて捨てて交換してあげるようにね、していこうと思います。はい。ということでね、このかじり木、同じように、ハムスターやモルモット、げっ歯類、歯の伸び続ける生き物にですね、持ってこいの商品だと思いますので、そちらのチャンネルの方でもですね、実際に、ケージの中に入れて反応を見ていこうと思います、ね。もし興味がある方はですね、そちらのチャンネルも見ていただけたら、ありがたいなと思います。はい。ということで今日はですね、かじり木2種類の紹介という本当に簡単な動画ではあるんですけれども、どちらもやっぱりね、硬すぎるものはですね、あんまり好まない傾向にあるのはですね、もともとなんとなく思ってたんですけど、柔らかめの素材、ね。だからだいぶ前に紹介した牧草パーク、ね、ありがたいことに1万再生超えたね、動画もあるんですけど、そちらの方もですね、牧草パークの方もなんか触った感じ同じような硬さというか、ね、重さというか、ね。ですからもう、牧草食べるよりも木を食べてるような、ね、それぐらい大好き、かじるのが大好きな硬さ具合でした。ね、やっぱりそういうのがあるんですね。はい、良ければね、そちらの動画もね、参考に見ていただけたらと思います。ちょっとサイズが大きいので、オリジナルで、ね、牧草パークのようなものを、ね、作った動画でもあります。ちょっとね、当時のケージでは牧草パークを大きすぎて、自分で一から作り直した、ね、オリジナルの牧草パークも登場しますので、ぜひともご覧ください。はい。それではまた、ね、これからもですね、グッズ紹介しながら、今後はもう少しね、まあ、この、ね、もうちょっと細かいところまでね、解説をできるようになったらいいなと思ってますので、ね、もう少しね、勉強をして、内容の濃い動画作っていけるように頑張ります。はい。それではね、また、今後もね、この、まあ、マルチ君、我が家の大黒柱、他にも4話、ね、女の子たちが仲良く暮らしてます。ね、気になる方はね、ぜひともチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。ではさようなら。